皆さんこんにちは。北海道日高地方の養蜂場からです。いつもご視聴いただきありがとうございます。前回の動画を撮影してから10日ほど経ったところです。時は9月上旬です。撮影を行った朝6時台の天気はよく晴れていました。気温は養蜂場そばの日陰に設置した温度計が21度を示していました。撮影を行ったのはちょうど1日のうち一番気温が低い時間帯でした。この時期のこの地方の主な蜜源植物は依然としてオオハンゴンソウです。しかしオオハンゴンソウの外側の花びら、つまり舌状花がだいぶ落ちてきていまして、内側の環状花だけの姿になってきています。その一方で友禅菊の開花があちこちで始まっています。友禅菊はこの地方で秋の主な蜜源植物です。こうした蜜源植物の後退が進んでいることを目の当たりにしますと、季節の移ろいが感じられます。北国の秋は駆け足で時を刻んで行きます。友禅菊が咲き始めると、私たちはそろそろミツバチの越冬の準備を始めなくてはいけないと考えるようになります。そこで今回は越冬に向けた準備についてお話しすることにしましょう。どうぞ最後までゆっくりとお楽しみください。このシリーズでは昨年と一昨年に数えてみましたら越冬に関する動画を5本作ってきました。北国の低地養蜂では越冬が非常に重要なイベントなので、越冬に関する動画を過去に熱心に作ってきたわけです。それら過去の動画とこの動画の関連についても後ほどお話しします。北国のミツバチの越冬は一般には結構難しいことであると考えられているようです。そのため養蜂家さんの中には冬の間に暖かい南国に蜂さんたちを送って、そこの温暖な気候の下で蜂さんたちに冬を越させるというお考えをお持ちの方も結構いらっしゃるようです。これはこれで立派な考え方だと私は思います。しかしこの養蜂場ではあえて冬の間も春から秋にかけて蜜を集めている、北国のこの地にとどまって越冬を行っています。つまりこの養蜂場では寒地越冬を実践しているということです。時にマイナス20度にもなる低温に抗って蜂に越冬させるということはなかなか大変なことなんですけれども、寒地越冬には寒地越冬なりのメリットがあると考えられます。特に近年地球温暖化が進んで、それとともにミツバチヘギイタダニの被害が深刻になってきますと、寒地越冬の長所が前面に出てきます。ミツバチが育児を行っていると、ミツバチヘギイタダニも繁殖し続けて爆発的に増えます。ところが近年地球温暖化の下でミツバチの育児が冬にも途切れない地域が広がっているようなのです。そしてこのことが近年ミツバチヘギイタダニが猛威を振るっている一つの要因になっているようです。北海道の冬も近年は以前と比べて暖かくなってきてはいますけれども、それでもまだ北海道の冬はミツバチの育児がストップするのに十分なほど寒いのです。したがって北海道では冬の間にミツバチヘギイタダニが増えるということはありません。ただこうした寒地越冬のメリットを享受するためには、当然のことながら寒地越冬の困難を克服しなくてはいけません。ところで幸いにもこの養蜂場では技術的改良を経て近年越冬成功率は 100% になっています。つまり前の年の11月に越冬に入った蜂群は全て翌年の春を迎えることができるようになっています。特に昨年はミツバチヘギイタダニの深刻な被害の下で蜂の数が激減し、越冬の成功が非常に危ぶまれたんですけれども、それでも冬ごもりに入った蜂群がなんとか冬を越すことができた
ということは私たちの自信になっています。このシリーズの中でもよく参照する渡辺宏、渡辺校長の近代養蜂では、越冬方法は社内越冬と社外越冬の2つに分類されています。建物の中で行われるのが社内越冬で、建物の外で行われるのが社外越冬です。こうした分類方法に従うならば、この養蜂場が行っているのは社内越冬です。ただ建物とは言っても壁に大きな穴が開いているオンボロの納屋です。そうした穴からは冷たい空気が建物の中に入ってきます。そのため納屋の外と内とでは気温はあまり変わりません。風雪や直射日光だけは建物の中でかろうじて防げていると思います。こうした社内越冬とは言っても社外越冬とあまり変わらない条件の下で行われている越冬なので、この養蜂場では通常であるならば社外越冬で使われる二重箱式越冬法というものを使って蜂群の越冬を行っています。二重箱式越冬法については2023年の12月4日に公開した動画の中で詳しく紹介しています。ここでは簡単に言いますと、巣箱をそれよりも大きい箱の中に入れて、巣箱と外枠の箱の間にできる隙間を保温材で埋めるというものです。こうやってミツバチが体を震わせて出した熱をなるべく外に逃がさないようにするわけです。越冬に関する全般的な話は先ほど紹介した近代養蜂などを参照していただくことにしまして、以下ではこの養蜂場で採用している二重箱式越冬法に即した形でお話をすることにします。二重箱式による越冬の準備は大きくは2つの部分からなっています。2つの部分とは巣板の整理と、それから機材の準備です。巣板の整理では1群あたり10枚以上はある巣板を数枚にまで絞り込みます。これは蜂の個体密度を高めるために行うことです。また機材の準備では巣箱を取り囲む外枠の箱や保温材を用意します。こうした骨組みをなす大きな2つの準備過程の他に、越冬前に行わなくてはいけないと私たちが考えていることは、一つは秋にダニ駆除剤を巣箱の中に投入することです。そして2つ目は越冬用の餌を蜂たちに持たせてあげることです。そして3つ目は巣箱をシーズン中の蜂場から越冬場へと移動させることです。こうして全ての準備を整えたならば、巣箱を外枠の箱の中に入れて梱包し、越冬を始めるわけです。次に越冬に向けたタイムスケジュールについてお話ししましょう。通常であるならば8月末の最後の採蜜を終えたならば越冬の準備を始めます。そして11月上旬の立冬の日の頃に行う最後の内見の時までに巣板の整理を終えていなければなりません。そして梱包を行うのは11月下旬の勤労感謝の日の頃です。こうした当養蜂場の越冬に向けた準備については過去の動画の中で詳しく紹介していますので、次にこのことについて述べましょう。でまず2年前の2023年は、割と平常な年の越冬の準備について動画で紹介しました。西方うどく16では当養蜂場の越冬の準備過程の全体的な流れを押さえています。そして順番は前後しますが、西方うどく15では立冬の日に行ったシーズン最後の内見に焦点を当てながら巣板の整理について述べています。でさらに西方うどく17では勤労感謝の日の前日に行った梱包作業について紹介しています。なお動画の中では
梱包のために必要な機材を、どのようにして作ったのかということまでは紹介していません。しかし、一体どのような機材を用意したのかということは、この製法う読17の中で紹介しています。2023年は平常年でした。それに対して昨年の2024年は夏からミツバチヘギイタダニの甚大な被害を受けた年でした。製法う読の41ではダニ被害の影響で越冬準備の過程が、一体どのようにして歪められたのかということについて述べています。でまた製法う読の42では養蜂場から越冬場への巣箱の移動に焦点を当てています。以上紹介した5本の動画を通して、このシリーズでは越冬準備の過程を詳しく紹介してきました。概要欄にこれら動画のリンクを貼っておきますので、詳細をお知りになりたい方は、どうぞそちらからご覧ください。さて、過去2年を振り返ってみますと、2023年は平常年、2024年はミツバチヘギイタダニの被害の年ということであったわけですが、こういう流れから言いますと、今年の2025年はポストミツバチヘギイタダニ被害の年ということができるかと思います。ただミツバチヘギイタダニは依然として世界的に猛威を振るっているようでして、そういう意味では今年をポストミツバチヘギイタダニ時代などということは、とてもできそうもないわけですけれども、ただこの養蜂場ではここまでたまたまダニが小康状態になっていて一息ついているところです。こういう限定的な意味でのポストミツバチヘギイタダニの年の越冬準備のここまで、つまり9月上旬までの特徴は、巣板の整理縮小のペースが通常年と比べると早いということです。通常の年でしたら2段3段重ねの巣箱の段数を減らして1段に絞り込む作業に着手するのは9月中旬になってからですけれども、今年の場合はすでに9月上旬から1段への絞り込みを行っています。今映っているのはまさに上段の継ぎ箱を外している作業です。こうやって継ぎ箱を撤去しながら継ぎ箱の中に入っていてあまり蜜の溜まっていない巣板を1群につき 2,3 枚取り除いています。継ぎ箱の中に入っていて蜜が溜まっていた巣板は下の段の箱に移し替えています。継ぎ箱に執着していてそこからなかなか離れようとしない蜂たちは、こうやって巣門の前にふるい落としてやります。ふるい落とされた蜂たちは自分の巣に戻ることになるわけですが、その期間の旅路が少しでもスムーズなものであるようにするために、こうやって仲間の蜂たちが巣門付近で尻尾を振り上げながら羽を震わせています。こうやってナサの付箋から集合フェロモンを出しているのです。集合フェロモンは気管の道しるべになります。なお今年巣板を減らすペースが速いのは、まず今年は1群あたりの個体数が通常年よりも少ないからです。これは昨年のダニの打撃から立ち直るために一群一群を充実させることよりも胞群の数を増やすことを優先させたからです。ミツバチの個体密度が低いと胞群はミツバチヘギイタダニに対して脆弱になります。そこでダニが暴れ出す恐れがある秋を控えて巣箱の中でのミツバチの個体密度を高めるために巣板の数を早めに絞り込んだわけです。はい、ということで今回は二重箱式越冬法の準備の流れのお話をしました。このシリーズでは過去に越冬関連の動画を2年間で5本出してきましたが、それらの交通整理も今回行わせていただきました。また、9月に越冬関連の動画を出すのは実は今回が初めてです。こうしたタイミングで越冬関連の動画を出すことが皆様のお役に立てば幸いです。また今年の9月上旬の時点までの越冬準備の特徴として、少しペースが速いということもお伝えしました。そしてここには
昨年のミツバチヘギイタダニの被害の影響があるということでした。今年の越冬準備はポストミツバチヘギイタダニ被害の年の越冬準備と特徴づけることができるわけです。今回はこの辺で失礼させていただきます。いかがでしたでしょうか。でなお登録高評価で応援していただけると大変に励みになりますので、よろしかったらお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは次回またお会いする時までごきげんよう。さようなら。